はい、実況させていただいております、シロックマンです。よろしくお願いいたします。今日はですね、Wii のですね、ロックマン10ですね、前回の続きをね、やっていきたいと思います。よろしくお願いします。ロードですね。はい、前回ね、ボスを1体倒した状態になってますね。はい。はい、前回ね、このグレードマンね、を倒しました。はい。今回は、そうですね、ポンプマンですね。まあ、実際ね、このグレードの武器が効くのは、このストライクマンなんですけどもね、ここのストライクマンのステージのね、中ボスが割と強いので、このポンプマンのね、武器があれば、ここのね、中ボスをね、倒しやすくなるんでね、ポンプマンいきますね。で、ポンプマンはこのグレードの武器で戦うのも結構ね、倒しやすいので、はい、いきたいと思いますね。あ、この面ね、ちょっと懐かしい。久しぶりですね。なんかね、なんとなくシャドウマンステージにちょっと似てるんですよね、感じがね。久しぶりなんでだいぶ忘れてますけどね。このメトールはとうとうこれをね飛ばしてくるんですよね。このなんか足場が足元がちょっと悪くなるんですよね。あれられると滑るんですよ。あ、上にも取りたいな。よし、よし、取れた、よかった。危なかった今。嫌なとこにいるなこいつ。あれ、よし、いけた。ああ、そうか、これギリザになるんやな、あれがあるから。上のあれがとね、押されるから。まあ、そう、次、次ね。もうこのゲームね、ちなみにね、チャージショットとね、スライディングを使いませんのでね、ロックマン1と2の感覚でプレイしないといけないんですよね。はい。ちょっと難易度高めなんですよ、だからね。ロックマン1、2の感覚の難易度の高さですよね。まあね、10はまだね、そうでもないんですけどね、9の方が難しいですよね、難易度的にはね。10はまだもうちょっと難易度和らげていますけどね。これ滑るんですよね、これ。これね、取れるもの待たなきゃいけないですね。よし、消えた。ここギリジャンでしたね、さっきやられたとこ。よいしょ、来た。これ上と下に分かれた気がするけどな。どっちがいいんやったか忘れたな。これ行こうか、上。1アップがあるな。さっき死んだ分の1アップが取れるってことやね、これ。ダッシュコイルやな。ダッシュコイルで行くね。この面はね、なんとなく印象的にはね、そんな難しいイメージなかったんでね、いけるとは思いますけどもね。ここギリジャンやもんね、多分ね。ここもギリジャンやもんね、やっぱりね。あ、また当たったのだ。また待たないかも。ここもギリジャンやな、これ。よし、いけ。あ、変な装備してもた。いや、もう行ったれ。これセレクトボタンでね、一応装備ができるんですけどね。まあ、ちょっとあんまりね、僕はね、セレクトボタンで装備するの慣れてないんでね。いつもスタートボタンで装備しますけど。これ。あれ？これ無理なんか、もしかして。あー、ラッシュコイルでいけるだろう。うん、これでこれしかないな。
あ、これもしかしてあれか、もう一回行かなあかんパターンやな。あれ、これ倒せばいいのか。これ倒せばいいや。ああ、落ちてもうた、もう落ちた意味ないやん、おい。またやらないかい。あれ、これあれか、下から行けないのか、これ上から行くしかないのか。もう一回クリアしてるとはいえ、ほとんどね、感覚的にはもう忘れてますよね。はい、出た、出た。あー、下になってもったな。ラッシュコイルでいけるな。これでいいな。ネジはなるべく取った方がね、いいから。お金みたいなもんいいから。やばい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 、死ぬ死ぬ、回復あるから。よし、倒れていいね。よし、回復出た、ラッキー。そんな難しい面でもないんですけど、結構手こずってますね。あー、やばいやばい、ちょっとご利用しすぎるな。この敵結構強いんだよね。ほらほら、あ、もうボスまで来た。残機あと何機や、1機か。まあこれはちょっとあれやな、このこれはわざと死んだ方がいいね。これは無理やな、この残機では勝てないな。これはね、ちょっとポイントがないから、ちょっと厳しい。じゃあブレードを装備しましょう。ここはね、ポンプマンはね、シープが効くんですね。シープマンのね、武器がね、本当はね。まあ、久しぶりですからね。あ、やばいやばい、当てやすいんですよね、この武器はね。だからこれがいいんじゃないかっていう感じでね。あー、なくなった。使いすぎたな、今、無駄に。やばい。やばいな。ヒットポイントがね、ちょっとやばいな。ちょっとね、ロックマン5のスターマンの攻撃の仕方にちょっと似てますよね。なんとなくね。危な、危なかった。で、これで。ソーラーマンがね、次ソーラーマン、まあ、ポンプがつくのはソーラ、効くのはね、ソーラーマンですけどね。セーブ。はい、これで、次ね、セーブセレクトいきましょう。はい、次はね、ストライクマンに行きたいと思いますね。はい、ここの面はもうあれですよ、もう野球のね、ボス。そう、野球がモチーフになったボスのステージですね。
この曲のいいんですよね。神曲なんですよ。この面の曲はね。中ボスがね、割と強いから、中ボスに対応するね、武器をね、手に入れたんでね。あ、しまった。取れなかった、今。これですよね。こいつはね、もう、これを使うんですよ。これでね、倒すんですけど。あれ？あれ、飲むんやったな、そういえば。結構食らっとんなダメージ。これ使っても勝ててないやんけ、これ。あ、ゲームオーバーか。いや、結構あれですね。なんていうか、ボロボロのプレイですね。もっとやってこずってんな、これ。神曲ですよね。あ、これラスコイルじゃないと無理やな、あれね、取るの。あんな本当に忘れてるな。こいつ2回ぐらい出ますからね、この中ボスは。あかん、くそ、強いぞこれ。あんな調子悪いね、今日ね。よし、倒した。それでも結構手こずってんな、これ。ロックバスターだったらもっと手こずるってことやで、これ。あー、くそ。あ、やばいやばい。あ、あかん。これラスコイル出た方がいいな、これ。後ろから倒してやるか、こいつ。やばいやばい。あれ取れるな。こうやってやれば取れるかな。危な。死んどかったな。これこうやっていくんですかね、これね。いやでも死ぬよな。死ぬと思うわ。そんなもずい面じゃないんですけどね。腕落ちてんですよね、完全にね。久しぶりなんでね。7年ぶりぐらいですから、しょうがないですよ。昔もめっちゃやり込んでるんですけどね、このゲーム僕はね。忘れてんですよ、もうね。7年経ってるから。やばい。1アップ取った方がいいな、あれ。この下、中ボスですからね。またこいつですよ。ヒットポイントがやべえな。よし、倒した。今回うまくいったね。やばいやばい。やばい、回復出た。よいしょ、ラッキー。いやー、回復に助けられてるな。あ、運もある、回復が。あかん。これ当てないとね、登れないんですよね、これ。
さて取ろうこれ。よいしょ。いやー手こずってんな。下手になってるわ。本当に超下手になってるわ。これはしょうがない。もう強引に行くしかない。上から行った方がいいな。あ、これ下か。下から行った方がいいパターンか、これ。やばい。あー死んだ。きついなー、おえー。難しいぞ、ここも。あ、まだチャンキあったわ。この時も、あ、やばい。もうさて残機1アップ取ったから助かったようなもんやな、ここでな。最後の残機かな、これ。あ、まだ残機あるね。ただもうこれはポンプはもうないぞ。あー、なくなった。しょうがないな、ロックバッター戦うしかない。やばい。あー死んだ。厳しいな、おい。最後の残機ですね、これ。ダメだこりゃ。思ったより調子悪い。いやちょっとね、仕事で追い込まれてるんでね、精神的にちょっとね、深刻な状況なのでね、ゲームプレイもね、ちょっとね、調子悪いんですよ、どうしてもね。こんな状況でね、ゲームやってもしょうがないっていう部分もあるんですけどね、ほんとね、うまくいかないですよ、そんな状況でゲームやったってね。食らうな、どうせもあれは。あかん、そう、やばい。もう倒した。もう一言ないな。回復出た。あかん、やばい。こう回復に助けられてるな、ほんと完全に。回復いつもあるんですけどね、出てないからない状況になってますからね。これ武器使うか、なんか。あ、でも全然ダメだ、届いてないな。瀕死状態でこれだからな。やばい。あかん、ボス手前やん。うわ、ゲームバカー、きついなこれ。もう一回やってみるか。これでダメだったらちょっと今回断念させていただきますよ。ちょっとね、精神的に良くないですね、今日はね。安定してないわ。ゲームプレイにもね、ちょっと支障出てますね。精神的に良くない状態でゲームしてるから全然ダメだこれ。全くもうね、全くうまくいかないですね。もう絡まるですよ。あかん、全然当たってない。あかん、当たらんな、なかなか。本当だってもっと簡単に倒せるんですよね、この武器使えばね。こてこずってますね。
回復あるからどっとかと思う。回復ちゃうわ。回復もあるね。こんなムズかったっけな、この面の。こんなムズかなかったと思うんですよね。めっちゃ手こずってるもんな。こんな手こずるような面じゃないんですよ。あ、あれ取った方がいいやん、この下のやつ。あの、あれ、ビティエネルギーね。状態ですね、これ。あかん、死ぬよな、これ。あんな調子悪いな。昔はこんなね、ステージ一発で行ってたんですよね。久しぶりっていうのもあるしね、精神的にも追い込まれてる状態でゲームしてるから余計にダメやな。良いプレイができないんですよね、本当に。コンディションいい時にやっぱゲームはやんなきゃダメですね、コンディション悪い状態でゲームやってもね、全然ダメですよ。難かったっけな、この面な。ここまで難くはなかったはずですよ。今回はまあね、割とポイントあるんで。あかん、あかん、強いな、敵が強いわ。とにかくほらほら、めっちゃ強いよ、敵が。コインとか足りないからな。うわうわ、あんなとこで食らったらあかんわ、今の。うわ、やばい。あ、惜しい。うわ、もう1しかないかな。ボスまでなんとかいけたけどね。これちょっと死んだ方がいいな、この残機は。これ弱点武器あるからね、倒せますけどね、今回はね。これでね、倒せると思うんでね。これがね、弱点なんですよね。はい、倒しました。はい。じゃあ、今回はこれで終わりにさせていただきたいと思いますね。続きは次回ということでよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。もしよかったら YouTube のチャンネル登録お願いいたします。